いた。おい、ご飯。どうやら孫悟飯だけではないようだな。まったく、またクローンですか。いい加減飽きてきましたよ。孫悟飯を倒すのはこの私だ。あんな雑魚に獲物を奪われてたまるか。レディー、レッツゴー。ダッジッジッ。なんだ、ご飯。なるほど、事情は分かりました。けど本当に大丈夫なんですか。フリーザやセルと手を組むなんて。おお、息子の方は多少はまともな考え方ができるようですね。手を組もうと言い出したのは孫悟空だ。今さらそんなことを言っても遅い。セルのやつはオラたちみてえに十分な力出せねえし、フリーザは中にいるやつのおかげで悪さもできねえんだ。大丈夫だって。リンクという技術ですか。どうしても納得いかないなら少し考え方を変えればいいさ。敵と戦いながら俺と一緒にセルとフリーザを見張ると思ってな。なるほど、そういうことなら僕にも協力させてください。しっかり聞こえていましたが、まあいいでしょう。そのくらいの警戒心も抱けないような間抜けは邪魔なだけですからね。今のお前の敵は僕じゃない。それくらい分かっているんだろう。今のお前がどの程度のものか確認しようと思ってね。あの圧倒的な力は感じられないが、心までふぬけになったわけではなさそうだ。そんなに今の僕の力を確かめたいなら
この戦いを通して見定めればいい。今の僕にはお前と戦う理由はない。なんだと？今僕たちの敵は同じだ。仲間になる気はなくても目的は同じだ。正直お前のことは今でも許せない。でもそれより大切なことがある。大切なことね。昔のように甘っちょろいことを抜かす気か。何とでも言えばいい。僕の戦う理由は大切なものを守ること。それ以外の戦いをする理由がない。なるほど。つまりお前は私と戦う気はないと。分かったなら目の前の敵に集中しろ。やれやれ。お前に意味がなかろうと私には関係ないのだがね。いっそお前の大切なものとやらを襲えば状況は変わるのかな。目の前の敵に集中しろと言ったのはどこの誰だったかな。まあいい。私も楽しみは最後にとっておきたいからな。お前との決着は全てが片付いてからにしようか。
なかなかクローンが見つからないなんて一体どういうこと？あんなにたくさんクローンを作ったのにどうして？ひょっとしてフリーザたち、まさかこの短期間でここまでクローンを倒すとはね。あいつらにクローンを全滅させられる前にもっとたくさんのお菓子を作らないと。おいフリーザ、いつまでこんなくだらんクローン狩りを続けるつもりだ。まあクローンを倒すこと自体は無駄じゃないだろ。地球のみんなへの被害も抑えられるしさ。だが元凶である21号を倒さん限りいつまでたっても終わらんぞ。心配しなくてもクローンを始末し続けていれば必ず姿を現すはずだ。セル、なんかそう言い切れるっちゅうわけでもあんのか？21号は人間やクローンを菓子に変え食べることでエネルギーを吸収している。しかしその強さゆえ波のものを捕食しても満たされることはない。つまり戦闘力が高いもの以外は捕食対象にならないということか。求めるのは良質な戦士のみ。そしてあの様子から察するに奴は捕食衝動をそう簡単に抑えられん。食うべきクローンがいなくなれば必ず私たちを捕食しに現れる。私も同じ意見です。出会った頃と今の21号では強さが桁外れです。短期間のパワーアップを可能にしたのはクローンを捕食したせいでしょう。まあそれでもあの女は不満だったようですがね。時間は必要ですが、あの女はいずれ私たちの前に現れます。必ずね。21号はどこまで強くなってんかな。ちょっと嫌なやつだけんど戦えるって思うとワクワクすんな。ふん、貴様の出番はないぞカカロット。21号は俺が倒す。そりゃねえぞベジータ。だったらじゃんけんでどっちが先にやるか決めねえか。お前たちに順番など回らん。21号は俺が倒す。だったらセルよ、おめえも入れて3人でじゃんけんだ。やれやれ、こんな大変な時に戦う順番で揉めるなんて、いつもながら心強いよ。だがそうと決まれば残りのクローンも始末するぞ。言っておくがベジータ、俺たちは貴様がフリーザ軍に戻ることを認めたわけではないからな。くだらん、俺はそんなものに興味はない。くだらんだと？フリーザ軍をバカにするのか？ベジータめ、泣かしてやる。隊長、ベジータのやつここでやってしまいましょう。やめんか！ギニュー隊長、どうして？お前たちの気持ちはわかるが、今ベジータはフリーザ様の配下。それを傷つけるということはフリーザ様に逆らうも同然だぞ。命拾いしたなベジータ。
そのセリフそのまま返してやる。なんだと？ベジータのくせに。とはいえ、ベジータ、貴様の態度は何だ？再び部下に加えていただいたことを感謝し、恩情に報いようと思わないのか？恩？そんなもの感じる理由もない。フリーザはいずれ俺が倒すんだからな。何を言うかと思えば、寝言は寝てから言え。ならそれができるということを証明してやろうじゃないか。俺の実力をよく見ていろ。貴様ら雑魚でもわかるはずだ。ここからが本番だぜ。ゴー！覚悟はいいか。